皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。大竹守と申します。ゲームオーバーになるたびにお酒を飲む RPG、デルタランズを、デルタランズじゃない、デルタルーンを、やっていきたいと思います。前回までのあらすじ、様々な、ですね、ダンサー、敵役の、敵のキャラクターに、攻防を跳ね抜け、この大盤城かなまで、来た大竹。次の、数字を仲間に引き連れ、次の、番まで行きたいと思います。さあ、いきなり光る、場所を踏んでしまっては、前に進むことができません。どうしたらいいものでしょうか。ここだ。光っていなければ前に進むことができます。じゅんぐりに、手前が光ったら、その、点滅する先をですね、どんどん踏んでいけばいいものだと私は思っております。さあ、光る ?OK。これで突破ですね。行きましょう。すでにですね、別配信の方で私お酒を飲んでおります。ベロンベロン。なぜこんな状況になっているかとですね、昨日からこの放送で全くお酒が飲めていないので、別の配信で飲んでやろうということでですね、お酒を飲んでおりました。チャンプをしております。さあ、ポンマンが、虹色ってきました。じゃあ、行動しましょう。ポンマンにですね、警告しましょう。数字を気をつけろ。かわしてくれました。ありがたい方です。この人たちと仲間になりたい。さあ、弾幕を受けていきましょう。3人はちょっと弾幕が熱いですね。痛いですね。さあ、行きましょう。本菓子の匂いがする。なるほどですね。それでは、ララバイ、打ってやってみましょう。ラルセルは優しい声で心優ぐ子守歌を歌った。さあ、ポンマン安らくにした。一人だけくたびれております。ターゲット2人。そしてスージーも眠っております。はるチャンネルさん、こんばんは。はるちゃんか。はるちゃんさん、こんばんは。いらっしゃいませ。私はもうすでに酔っ払っています。どうもこんばんは。11月21日、木曜日、9時、の段階でございますが、すでに酔っ払っております。今日はどうお過ごしだったでしょうか。私はもうやばいです。今回から追加ルール、味方の一人でもやられてしまえばお酒を飲みます。それ以上です。さあ、眠気が、やってきますね。さあ、軍内と一言言ってみましょう。魔法言ってみましょう。スリープ。眠ってしまった。さあ、行動することができない。じゃあ、逃がしてあげましょう。眠い人には眠たいように、眠らせてあげるのが素晴らしい。こんばんはいらっしゃいませ。久々かな初めてかな私の、大竹守と申します。おっと、誰かいますね。話しかけてみましょう。ドゥドゥちょっと待ちな。ポンマンは、不気味だが、奴らを王様に従ってるだけぜ。俺たちは盤面の、領民には昔からちゃんとお殿様がいますった。平和にはいい時代だったぜ。それが今となっちゃどうだい。そのお殿様だま、言えない。お殿様まで、王様の家来にされちまったぜよ。恐れることはない。我々は卑劣なポンマンとは異なり、自らの意志で行動する。私、ミスターソーセルは極めて知的で、あるからして、僕など屈しない。だがもちろん屈しろと命じられれば別だがね。王様は極めて恐ろしい方なのだ。こんなに怖い人なんですね。セーブしていきましょう。さあ、ランサーがいます。おう。これは、ここがあったが100歩目。憎き仲良し小良しの楽しみたいね。良い子のお嬢ちゃんは、内緒は坊ちゃんは、今のうちには引き返すかった。ランサーさん、何なんですか今度は。おう。僕様にはただ警告しているまでで、この先にはとんでもなく危険なのが待ち受けているとはな。実際は僕様は今、ものすごく困っている。なぜなら、それが怖くてお家に帰れないからだ。マジか。どんだけやべえやつなんだよ。君は、こんにちは。こいつ
お前、こいつが怖いのか？わあ、紫がすごいな。お前はこいつが怖くないのか？当たり前だろ。こいつが何するってんだよ。確か。ピーン。出た。西子くん。皆さん知ってますか？今の小学生は知りないだろう。ゆるキャン、ゆるキャンじゃねえ、ゆるキャラのですね、西子くん。東京都だっけ、のね、どっかの区の、ゆるキャラでございます。こんな感じですので、ググってみてください。かわいらしいかな。一度放送事故を起こして、私は大爆笑しておりました。敵を踏んづけて、圧死させるんじゃなかったかな。K ラウンドに、キングラウンドに、スージーの攻撃を避けるように大切さを説明した。理解してくれなかったよね。危なかったですね。さあ、全開しているのですね。大丈夫です。キングラウンドは、猛烈にシャッフルダンスをしている。回復はしませんよ。深くお辞儀をしましょう。そう、王様には、ちゃんとした礼儀を。ラルセルと一緒にお辞儀をした。キングラウンドもお辞儀を交わした。王冠が落ちそうだ。やった、この調子で王冠を落とせば。03こんばんは。いらっしゃいませ。続きをやっております。どうぞよろしく。元のおちびちゃんに戻るはず。ほら、スージーも一緒にお辞儀しよう。誰が王冠を落としたっけ？誰が王冠を落としたっけ？ぶん殴って倒せばいい。おっと、足から何かしらの弾幕を打ってきます。危ない。キングラウンド、グラグラ度 20% です。それでは、お辞儀をしましょう。防御同じですね。数字は、ストレスが全に対し攻撃した。回復したぞ。K ラウンドは HP と攻撃力のアップ。数字攻撃しちゃダメだ。どんどん強くなっちゃうよ。誰がやめるか。敵におじぎついたと思われるだろう。ラルセと一緒にお辞儀をした。キングラウンドをお辞儀交わした。さあ、攻撃力アップしてるぞ。危ない。ここだ。痛い。31。スージーの体力がもう半分以下になっております。危ない危ないぞ。ラルセと一緒にお辞儀をした。今回から、新しいルールを追加しました。味方の一人が倒されてもお酒を飲みます。以上でございます。マックスでございます。各お辞儀をしましょう。おっと、ぐらぐらとしてた王冠が外れて、ちっちゃいおちびちゃんになってしまいました。コロコロとかわいい。You win。20ダークドルを手に入れた。いや、やったのか。すごいピエロさんたち、マジ勇者。これで僕様の人生あと20分は安泰だ。だろう？もっと褒めてくれていいんだぜ。スージーなりに頑張ってくれたのはわかるんだけど、今のはスージーのおかげっていうよりはむしろ、スージーが攻撃しちゃったせいで余計に大変になっちゃったんだよ。初めから優しく接していれば、そもそも戦う必要すらなかったかも。何のんぼけたこと言ってんだよ。あいつめちゃくちゃ凶暴だったじゃねえかよ。俺様のものでなんとか食い止めたけどな。それにね、さっきも兵隊さんにも脅すようなこと言ったよね。言ってたよね。オッケー。あいつら敵だろ？敵を脅してなんぼだろう。そう、その通り。それだけじゃないよ。何もしてない人のケーキまで食べちゃって。あれは、まあ、ケーキも俺の敵だからな。スージー、言えない。不服かもしれないけど。
ルンルンさんいらっしゃいませ。こんばんは。どうしよう。お姉で行こうかしら。ルンちゃん、こんばんは。いらっしゃいませ。私の放送は初めてね。どんどんコメントしてくださいな。君は勇者なんだ。平和な未来をもたらす力を持っている。だからもう少し勇者らしく振る舞うように心がけてくれないかな。そうだな。言われてみると確かに。今んとこ俺は勇者失格だよな。うん。わかった。ラルセイの言う通りだ。俺は変わる。もう腐って勇者はやめだ。俺は今から悪者になってやるぜ。本当に僕様のチームに入ってくれるの？まあ、その方が俺には向いてそうだ。スージ、そんなのダメだよ。黙れ、キレキレボーイ。スージはもうこれ様の味方だ。仲間だ。はっはっは、そういうことだ。キレキレボーイ。よし、こう決めたら、ロゴ入りジャージも作るぞ。いいね。そして俺、お泊まり会をして二人だけの秘密持ち上げ合うんだ。ちゅうわけだから、お前らとはもうこれっきりだな。ではこれっきりの後にまた会おう。クリス、僕ちょっと言い過ぎちゃったかも。僕はただ心配で、スージーがあまり戦うことに夢中になりすぎると、とにかくスージーには優しくしてあげようね。きっとすぐ、考え直してくれるはずだよ。いいですね。この BG もいいですね。ゆったりとしている。頭にうっそうと茂る深い緑。森の力で胸の奥で輝いた。セーブしましょう。これで全回復。おいそこの。こいつの修理なんとか終わったぜ。これは見ての通り扉なんだが、この世界の行きたいところは一瞬自浄できるぜ。ただし今のところ行けるところは一つだけだな。これからの修理も続けるよ。あんたの力になりたいからよ。どこでもだわ。はい、以上でございます。では、ショートルーツ、近道でございます。ドゥ、ちょっと待ちな。日産ソーシャルのパズル野郎と俺で扉を修理したぜ。俺ら3人でしっかり直したからよ。ちゃんと使われると思うぜ。王様退治の役に立ってただ嬉しいな。はっはっは。いいわね。あなたみたいな。びっくりドンキー。ラビックが滑り寄ってきた。すごい可愛らしいよだれを垂らしている。お腹減ってきた。さっきご飯食べたけどお腹減ってきた。さあ吹き飛ばしましょう。そうね、やることがないなら防御してなさい。 Z で連打して息を吹きかけろ。ちょっとうるさいかもしれないから頑張って息を吹きかけるわ。ちょっと何書いてたか分かんなかった。読みたかった。Z 連打しすぎた。申し訳ない。というわけで、こんなちっちゃくなってしまったラビットちゃんにはさよならを言いましょう。さようなら。You win 50ダークドルを手に入れた。ここから飛び出してきたのね。モルデモンスター。そう、ポケットモンスター。おっと、先にランサーとスージーがいるぞ。スージー、ランサーさん。これは、なんちゃって勇者くんたち。お前らやられる覚悟ができてんだろうな。まともに戦う根性もないヘナチョコナッツめ。残念ながら俺たちは邪魔する奴は容赦なくぶっ飛ばす。ダークジャックランサー、バイオレンスアクスジ二人合わせてダークお楽しみたい。それで二人はどんな邪悪な計画を立ててるんですか？いや、チーム結成したばっかだし、まだイントロしかできてねえよ。もう少々お待ちください。お待ちくださいだ。いいね。
ああ、そうなんですね。ごめんなさい。じゃあ続き楽しみにしてます。安心しろ。そんなに待たせねえよ。そう、今から僕たちは不眠不休で作業を続ける。そう、アンストッパブルってやつだ。ピオラちゃんたちはボコるザ・ジャクラ計画を立ててやるぞ。せいぜい背中に気をつけることだな。お腹にもな。へへへへへ。はい。ありがとうございます。こういうキャラクターがいるから、こういうゲームはやめられる。びっくりドキ。ラビックたちが滑り寄ってきた。さあ、一緒に、ラルセイと一緒に吹き飛ばしましょう。Z を連打して、息を吹きかけろ。頑張って、息を吹きかけます。ふんわりクリーンくん。爽やかリフレッシュくん。痛い。防御が弱いわ。さあ、一緒に逃がしましょうね。クリスは、ラビックを逃がした。ラルセルは、ラビックを逃がした。80とダークドルを手に。おっと、何ですか？邪悪な計画は順調？それな。そろそろ飽きてくから、今はおやつの時間だ。そっか。しょうがねえだろ。朝からチョークしか食ってねえんだから。ワーク様なんて何も食べてないぞ。そうだったんですね。今日のおやつは何？僕様がこの切り株の体内に隠しておいた普段使いのお宝だ。それはつまり自分の視点でよく確認してくれていいぞ。お前と僕様の中だからな。クリス、どうする？切り株の中に蜂蜜壺がある。中身はサルサだ。サルサを食べた。何かが回復した。HB ではなく、何かが。なあ、このサルサって何が入ってるんだ？知らない。さあ行きましょう。これもダメージを食らってしまうギミックでございます。気をつけましょう。お酒が飲みたいわけじゃないんですよ。ゲームオーバーがしたくないだけでございます。そう、味方もやられたくない。自分もやられたくない。でもさ、お酒も飲みたい。こういうジレンマに襲われております。あなた方はもしや勇者では、このおたらの中にマフラーを、悪王退治にお役立ててください。どうせもうボロボロですし、私にはサイズが合わなくてなってしまいましたから。宝箱とはそういうもの。お下がりを入れてるものなんですよ。どうしよう。私もそれに話すことなんて何もない。宝箱が来た。ダガーマフラーが入っていた。ダガーマフラーを僕にちょっとね、最近タンが絡みやすくなっている。気をつけましょう。なるほど。これは武器なんですね。よし。まあ、攻撃はすることはないでしょう。なくて困らないことはない。さあ、このぐるぐるとした電撃、痛い！電撃キラリラボを回避していきましょう。痛い！安全機、危ない。よいしょ。よいしょ、どっこいんどこしょ。掛け声大事でございますよ。パスワードを入力。注意、パスワードを忘れる人が多いので、上に書いておきました。めっちゃ優しいじゃん。めっちゃ優しいじゃん。なるほどね。オッケーオッケー。解いてくれ、サンキュー。バカなやつら。おかげで助かりました。どうもありがとう、バカなやつら。忘れ物。なんか計画を立ててた。何か計画を立ててたんですね。これではないんですね。これもない。じゃあ次行ってみましょうか。スペードね。スペードわかんない。ダイヤか。ダイヤ。
クローバー、はいはい。わかりやすいですね。ありがたいです。てんてん。さあ、ブロックサーが、合体いいですね。私、ドラクエでも合体するキャラクター大好きです。ポケモンでもね、合体するキャラクター大好きです。さあ、組み替えてみましょう。やることがないので、ブロックしてください。C を押して、頭、体、足を選んでください。体、足だ。ブロックサーにはまだ自分に自信がないよ。自慢できないよ。やめろ。顔が、ブロックが飛んでくる。痛い。積んでね。ダウン、ワンダウン。はい、仲間がやられたので、お酒をカウント1進めましょう。これ自分自身がやられただけでは、ダメなんですね。このゲーム1年前にやっておりますが、もうその辺のところを忘れております。さあ、絵の具抜いたてのプラスチックをがする。さあ、行動がないぞ。トレーニングの邪魔だしたな。ラルセイでは、行動がすることができない。なるほど。では、規約違反一つ、犯しましょう。癒しの歌を取りずに。さあ、これで、ですね、違反カウント1でございます。これでゲームオーバーになった場合、私は、4杯飲むことになりますね。ぐおーブロッコにしやる。息巻いてる。痛い。ラルセが、これで私は4杯飲むことが確定しております。繰り返しましょう。おやりました。これで、ブロックサーは新しい自分に満足している。おお、いい感じに並べ替えてくれたな。ね、攻撃をやめてもらいたいところでございますよ。お願いしましょう。You win! 48、ダークドルーテン。見えてない。さあ、やだ、もう、こんなに飲めるの？もうね、罰ゲームというところがね、私はね、ご褒美でございますよ。さあ、カウントを、さらに進めていきましょう。これではない。よいしょ。それではね、ぼよみちゃん、温度を頼む。お酒を飲みます。いただきます。1杯目。今日はいい日ね。そう、罰ゲームという名のご褒美。そうなのよ。でもね、結局のところ、私がベロンベロンになっていく姿をですね、YouTube 上に載せていくっていうのは逆に罰ゲームと言って差し支えないんじゃないかしら。でもね、開始の時点でだいぶ酔ってたから、結局のところ何がしたいのって感じよね。でも私が楽しいから、OK。皆さんがそれで、ね、笑ってくれるなら、さらに OK。まあ、よろしく頼むわよ。さあ、今日のおつまみは何ですか？はい。買い置きした柿の種でございます。おつまみはもうちょっとしかかな。もうちょっと酒飲みたい。お酒を飲みます。2杯目いきます。今日も京都でお酒が美味しい。明日乗り越えれば、花の金曜日、週末が手に入る。もうそれだけでね、心が上がる。そう。水曜日超えてからのテンションが上がるって本当にありがたいよね。もう今日はテンション上がりながらね、帰りに買った、よくわからんじゃねえや、お酒350ml のお酒をね、3缶ぐらい開けたかな。そっから配信スタートしてるんだから、もはやこの放送何なのって感じよね。それでも、楽しいから OK。そんな感じよ。じゃあいただきます。お酒を飲みます。
酒が飲める、酒が飲める、酒が飲めるぞ。あっさり酒が飲める、飲めるぞ。酒が飲めるぞ。11月は、ポッキーの日あったから酒が飲めるぞ。それ酒が飲める、飲めるぞ。酒が飲めるぞ。と。杯を乾かすと書いて乾杯です。乾杯。お酒を飲みます。いただきます。はい、ごちそうさまでした。それでは続き行こうかしら。ちょっと続き行こうって言ったんだけど、おー、これ、やばいわ、ちょっと、私。オッケー。クローバー、ダイヤクローバーね。あ、そっかそっかそっか。クローバー、どうしたらいいんだろう。あ、これどうしたらいいんだろう。あ、そっか。ちょっと待って。あ、こっちにもあった。スペード、ダイヤ、クローバー、むずくない？あ、わかったわ。ごめんなさい。行くわね。これで OK。よかった。行くわ。はい。ダイヤを開けた。ダイスブレスが手に入ってた。ダイスブレスが防具に加わった。というわけで装備しこうね。大丈夫です。いろんな記号が刻まれた、立方体のつなげたブレスレット。さあ、これを装備して、こいつに装備しましょう。防御力上がる。でね、この奴らの話からいきましょう。ボックスをぶっ壊すと、ブレスレットがもらえる棒。ブレスレットを防備すると、防御力がマップする棒。王様は、ライトな方を対峙したがってるけど、うちらはそれを反対なの。うちらはなんとか逃げられたけど、他の人たちは捕まっちゃったわ。なるほど。反対すると、王様が怒ってって感じかな。だいぶ圧政ね。許せないわね。びっくりした。私ね、ほんとね、ビビるとね、びっくりするとね、声が出ないのよ。さっきルー様が来たの。かっこよかったー。ライトナーが取れないようにパズルの答えを消したけど、私たち答え知ってるの。何取りたいの？いいよ、パズルの答え教えてあげるね。最初のマークは発令よ。愛のシンボルと参考になったでしょ。あとは、わかんねえ。これが答えか。多分ハート、何かしらハートだから、これで不正解だった場合は、こうしといて、ハートだから、私パズル大嫌いなのよ。ごめんなさい。マジで嫌い。マジ嫌いなの。本当に。でもハートなんでしょ？意味なくないこれ、ちょっと。それはわかる。それはわかるんだけど、最初はハートか。ハートにするでしょ。ってことは、これをこうして、こう意味ないじゃん。ちょっと待ってね。こうして、こうして、意味ないか。正解だったの
なんか総当たりでなんとかなった気分。今日ね、私の誕生日なの。なんで挨拶なしってわけ？いいの。気にしないで。みんな遊びに来てね。うっさい。遊びに来なくていいから。みちゃりちゃん、落ち着いて。私の誕生日、お祝いしましょう。私がお仕置きしてあげるから。はあ、ごめんなさい。さあ、クローバーがこっちへ伸びてきた。そうね、まず、一人目。多分左の子ね。頭が左の子がお誕生日なのね。お誕生日を祝ってあげましょう。おめでとうございます。おめでとう。誕生日プレゼントは何がいいですか？楽しくおしゃべりよ。バカ。欲しいもの言えって言え。好きなものを話しました。別の話題を振った方がいいか。私誕生日の何でしょう。ケルブロスってこのことね。動物の話題を振ってみた。クローバーは興味がなさそうだ。動物ってちょっと汚いし、そもそもあれないし、動物って見たことないの。3人はどんな男子がタイプですか？やっぱイケメンよね。いい人。私みたいに。特になんでもない。メガネって可愛いよね。もう、メガネ男子に決まり。彼のこと、そうだな。皆さん、スポーツはお好きですか？フットボール食べたい。スポーツ美味しいよね。誰でも大好き。クローバーをしゃべり楽しんだよんだ。テニスボール入りスパゲッティ、それ最高。金が合うね。私、さすがに、テニスボールかバスケットボール入りスパゲッティだけど、多分、前作というか、このゲームを作ったトミーさんだっけわかんないけど、前作のアンダーテールから多分そこから、ネタを引っ張ってきてると思う。気になる人は私の、動画を見てくださいな。さあ、スリープしましょう。眠そうな人には、安らぎな、言えてない。もうダメ。安らぎの、眠りを。ユーウィン86ダークドルを手に入れた。行きましょう。チョコダイヤいかがですか？売り上げが全部モンディ救済基金に寄付されますので、40ドルです。ワイドルですよ。ワイドリーかな。チョコダイヤがアイテムに加わった。ハートドーナツを勧められた。売り上げやハーティーの健康維持に役立てられる。値段は40ドルだ。ハーティーは売れそうだ。ハーティードーナツがアイテムに加わった。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ジャントロピアル様。ランサー活況いかがですか？売り上げでお前らのこごってるぞ。値段たったの40ドッキリでございます。助かるぜ。まんまと騙されたな。くたばれな。これで割れだけ資金ができたぜ。私があげた40ドルの寄付金がハーティードーナツに消えた。なるほど。つまりそれは詐欺。そう。寄付を、語った詐欺は、語った詐欺がございますので、皆さん気をつけましょう。森の奥でひっそりと、スイーツ特売会が開かれている。繰り返し登場するスイーツ特売会の力が、胸の奥で輝いた。セーブ。これで全回復です。さあ、これでショートカットが開かれましたかな？
水即売会が、即売会。さあ、これでショートカットか、だから、いなくなってる話聞こえなかったなーって。すんごい。あらよん。さあ、ブロックサーがたい。さあ、ブロックサーの体を、いじってあげましょう。戦うようになった。C ボタンを押して選べ。そろそろしゃっくりが出てくる頃になってきました。私、本当に弱いんでございます。危ない。ごめんなさいね。お水を飲みます。あ、やばい。100クリ止まんね。でも頑張る。おー、いい感じに並べてくれてる。あ、100クリ止まんね。今回ここまでかな。いや、100クリ止まんないのはさすがに。やばいわね。あ、ミスったし。痛い。痛い。100クリが止まんない。あー、洗濯ミスった。黙ってるの100クリが止まんないから。トレーニングを邪魔したろ。ごめんなさい、100クリが止まんない。あー、いい感じに並べてくれたな。誰かコメントでも何でもいい。100クリ飛べる方法教えて。私が知ってる方法を試す。ちょっと100クリ飛べる。100クリ止まんない。やばい、ダメだ。100クリ止まんない。ダメだ。ダメだ。100クリ止まんない。ここまでかな。ダメだ。はい。もう、ちょっとセーブポイントまで行く。さすがにそこまで行く。はい。というわけでですね。よし。今回はお酒4杯。
日本酒おちょこ4杯。回復道中でしてしまったので、違反1。何名様来てくださったかわからないけども、来てくださった方、ありがとうございます。アーカイブで視聴してくださった方、誠にありがとうございます。100クリが止まらない上に、ここで中断となりますが、次回の予告をするとすれば、そうですね。次回。やべえ、100クリが変なとこ出た。次回ちょっとね、こっから先覚えてないんで、次回をお楽しみ。申し訳ない。次回タイトルね、頑張って考えようと思ったんですけど、次回のね、内容、どんな展開だったかなって思い出せないので、次回をお楽しみに。それでは皆さん、明日を生き延びて、花の金曜日を手に入れましょう。それではバイバイ。これ飛ばんない。やっぱ出る。